はい、P の 3222QE モニターなんですけど、ちょっとね、ネット探してもね、レビューが少ないんですよね。特にね、動画のレビューっていうのはあんまりないんで、自分も購入するときに、見れずにね、結局買っちゃったんですけど、その購入検討してる方とかね、判断材料になればなと思ってね、ちょっと動画にします。で、あともう一つこちらデュアルで使ってるね、S27219E っていうね、モニターも、素晴らしいモニターなんでね、両方ともデルなんですけど、こちらと合わせて共有したいと思います。ではね、早速ね、このね、モニターを見ていただこうと思うんですけど、これが 31.5 インチの方ですね。こちらがね、27インチの同じ動画を表示した時のイメージですね。どうでしょうか。少しはわかるでしょうか。こっちが32インチ。こっちが27インチ。はい。そんな感じでね、購入する際にね、その臨場感というか、そういうのが少しでもね、伝わったりとかしたら、すごく嬉しいなと思ってます。